そしてそのうち9番オグリーキャップ、さらにはヒシアマゾン、4馬身離れてグラスワンダー、その後ろアグネス・タキオ、そしてその後ろから行くのはエイシングフラッシュ。第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。7番日本のブルボン、ここで抜け出した。中山の直線が短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。先頭は見合ったまま、これは直線勝負になるか。5番日本のブルボン、かわして先頭に立った。200を通過。5番日本のブルボン、苦しいけど粘っている西アマゾン、完全に抜け出した。西アマゾン差し切ってゴール、優勝は西アマゾン。頂点に立つにふさわしい走りでアリエス杯を制しました。2着は5番ミホノブルボン、3着は7番ミホノブルボン。プロセスを遂行し、次こそ